ハロー。先日大事な話をするべく無職関西人の友人滑り坂サブオを喫茶店に呼び出し、僕は真剣な顔でサブオにワイ無職卒業して芸人になるわ、東京でてっぺん取ったると一大決心したことを告げました。それを聞いてサブオはタバコの煙で輪っかをつきながら、はいちゃん、あんた無職という今の状況から逃げ出したいだけちゃうんか、そんな奴がてっぺん取るなんて無理やと真っ向から完全否定してきました。僕はそれを聞いてガッチーンとブチ切れて、サブちゃん、ワイが無職卒業するの嫉妬してるんちゃうんか、無職小同時ベロベロブライと言ったら、サブオが、なわけないよろが、この無職小同時おざんこねーすと取っ組み合いの喧嘩になってしまいました。そしたら一連の流れを見ていた店員さんに、他のお客様と社会の迷惑になるので喧嘩するなら出てってもらえませんかと言われ、こっちも二人して、出て行ったるわいと言い、会計しようとお互いの財布の中見たら、どっちも所持金0円だったんです。なので二人してそれぞれの親に連絡したら、協定で負けて金ない、年金支給日の偶数月の15日まで待てと LINE が入り、現在もサブオと一触触発状態で睨み合いながら喫茶店で無職小同時二人籠城してます。絵に描いたような迷惑猿ハイちゃん&サブちゃんでやんす。はい、ということで今回は何かを伝えたかった少年の一言、トラックを運転する猫、みんなの優しさに涙などといった殿堂入りしたボケての面白回答を9つほどご紹介して、それに突っ込んだりボケたりいろいろ頑張りたいと思います。では行くでやんす。ボケてとは株式会社おもろきが運営している大喜利サイトで、利用者がお題として画像や文字を投稿し、そのお題に対して複数の利用者がテキストによるボケを投稿することで、様々な思考から生まれた回答を笑い楽しむサービスのことです。それでは殿堂入りしたボケての回答をご紹介していきます。何かを見つめる少年。こちらの画像は一人の幼い少年が険しい表情で何かを見つめている一枚で、背景には消防車のような赤い車が止められており、芝生の上に呆然と立ちすくむ少年の姿が映されています。普通に考えると、何か困ったことがあったのかな、迷子にでもなったのかな、消防車のディーラー営業マンかな、シャアの幼少期かな、などのことが考えられますが、この画像への殿堂入りしたボケての回答はこちらです。たくさんの人たちが僕を探しに火の中に突っ込んでいってる。わかる。出るに出られなくなっちゃったっていう状況ね。でもここは勇気を出して自分の存在示そう。じゃなきゃ消防士さん大変なことになっちゃったから、まず、おーい、僕はここにいるよってしっかり製造アピールして、そしたらみんなハッピーになるから。この回答を見たボケてユーザーたちからは、気まずいだろうな、今更言いにくいわね、めぐみの迷子などのコメントが寄せられ、投稿者の斜め上の回答はコメント欄で絶賛されています。トラックを運転する猫。こちらの画像は真剣な表情をした猫がトラックを運転しているかのような姿が映された一枚で、非日常的な少しくすりとしてしまうような画像です。また一見するとトラックに乗り込んだ猫がハンドルに手をかけている瞬間を切り取った可愛らしい画像のように思えます。なおこの猫ちゃんの疲れ切ったような表情は、朝方高速道路サービスエリアにいるトラック運転手の顔と酷似してます。そんな可愛らしい猫の画像の殿堂入りしたボケての回答はこちらです。父が猫を捨てに行ったら猫の方が帰ってきた。ぬこ様、お父上はいずこに？いえ、にゃーじゃなくて、のんきか。でもぬこ様は可愛いから許される。ぬこ様しか勝てん。この回答を見たボケてユーザーたちからは、猫最強か、お父さん自業自得、父捨てられてて草などのコメントが寄せられ、猫を捨てに行ったお父さんへの皮肉や猫を応援するかのようなコメントで盛り上がりました。接客マナー。こちらの画像はお客さんへ運んだ料理を下げる店員さんの姿が描かれたイラストで、接客マナーというタイトルが付けられた一枚です。タイトルとイラストから考えると、一般的にはお下げしてもよろしいでしょうかなどの一言が当てはまりそうですが、殿堂入りしたボケての回答はこちらです。命って何なんでしょうね。いきなり命の授業、そして哲学強め。ただお残しが飽きまへんね。なんで店員さんは間違ってないっすね。この回答を見たボケてユーザーたちからは、お客さん目そらしてて草、これが接客マナー、次回からぜひ使います、スタッフかっこ疑問系などのコメントが寄せられ、店員の皮肉めいたブラックジョークが称賛されました。善人と悪人。こちらの画像は世界一の善人と世界一の悪人の共通点を見つけることをお題とした一枚です。ちなみに数多くあるボケてのお題の中でも、正反対な両者の共通点を見つけるのが難しいお題となっています。そんなこちらの画像の殿堂入りしたボケての回答はこちらです。人が嫌がることを進んでする。善人
人の比率弱し、悪人の比率強し。結論、アウトレイジ、つまり、たけし、あきょ、これち。この回答を見たボケてユーザーたちからは、うまい、マジで意味理解するのに2週間かかった。山田くん、座布団持ってきて。注意してもトイレの便座カバー上げたままにしとく旦那。などのコメントが寄せられ、人が嫌がることをするという意味と、人が嫌がる、やりたくないことを自分が代わりにするという対照的な意味を一言にまとめた回答は、多くのユーザーから絶賛されました。生徒の忘れ物。こちらの画像は学校のような場所で勉強する生徒が写された1枚で、何やら生徒は険しい表情をしています。普通に考えると難しい問題があったのかな、苦手な教科の授業なのかな、半袖シャツが 3L、翔平のホームランに感動といったことが考察できますが、殿堂入りしたボケての回答はこちらです。先生、お弁当忘れました。隣に見せてもらえ。ちょ待てよ先生、僭越ながら無職が口出しさせていただきます。弁当は見せてもらうもんやない、食うもんや。先生、ワイからのお願いや。この生徒に先生のポケットマネーでウーバーイーツで弁当を頼んだってください。この時期夏のボーナス出たと思うんで頼みます。はい。この回答を見たボケてユーザーたちからは、先生ド S すぎる、こんなん泣くわ、解決してねえよ、などのコメントが寄せられ、生徒に対する先生の厳しすぎる一言は多くのユーザーの笑いを誘いました。クリスマス。こちらの画像は、お母さんが夜更かしをする息子を叱る場面を切り取った1枚で、2人の間にはクリスマスツリーが確認できます。また、不良っぽい息子を怒るお母さんという構図なので、母親に何か言い返すようなセリフが入るのではないかと考察できますが、殿堂入りしたボケての回答はこちらです。一人ぐらいサンタに、お疲れ様って言ってやらねえとかわいそうだろ。たかし、無職ザルだ聞いてくれ。君がサンタ覚えの優しいヤンキーだってのは分かった。だけどな、たかし聞いてくれ。私たちサンタはプレゼント配るとき、子供に見られたらダメなんだ。見られたら我々サンタは始末書書かなきゃならないから、寝てほしい。頼む。たかしが欲しがってたシナモロールの大きいぬいぐるみプレゼントするから、もう寝て。頼む。以上、サンタのバイト経験のあるオイネックより。この回答を見たボケてユーザーたちからは、いいやつ。かわいい。クソ優しいタイプで草。お母さんのエプロンのポケットの位置高め。お母さんが右手の親指立ててる意味。お母さんのインナー絶対ヒートテック。などのコメントが寄せられ、一見不良で怖そうに見える息子のピュアな一言に心が洗われたユーザーも多かったようです。4人のビジネスマン。こちらの画像は4人のビジネスマンらしき男性がビシッと決めたジャケットに不自然に短いズボンを着用して街中を歩いている1枚です。なお、キリンさんはこの写真を見て、僕がこのズボン履いちゃったら巨大一物出ちゃいますけどねと言ってて、単焦法系 YouTuber が何言ってんだ、やれやれって内心思いました。そんなこの画像は上半分だけ見ると海外ドラマのようなかっこいい姿なのですが、どうしても下半分が短パンなのでとてもおかしい画像となっております。この画像の殿堂入りしたボケての回答はこちらです。テレワークの癖が抜けない。すいません、自分今働いてなくてテレワークが何なのか分かんないんで、就職したら追ってこちら突っ込みます。この回答を見たボケてユーザーたちからは、おまわりさん、この人たちです。オンライン商談してた今日のわしやがな。これがニューノーマル。などのコメントが寄せられ、今の時代に合わせたユーモアを称賛する意見や、この回答に共感するような意見なども挙げられました。猫の一言。こちらの画像は、猫が少し寂しげな表情で遠くを見つめている瞬間を映した1枚で、何とも言えない表情をした猫の顔に哀愁を感じさせます。そんなこちらの画像に一体どんな一言を添えるのか、殿堂入りしたボケての回答はこちらです。じゃあな、飼い主、いい人に拾ってもらえよ。ガーほや、捨てる神あれば拾う神ありってわけですな、飼い主さん。こりゃ一本取られましたな。ガー滑り猿。この回答を見たボケてユーザーたちからは、お前が捨てるんかい、もうその表情にしか見えない、なんて哀愁漂う瞳、などのコメントが寄せられ、猫の表情をうまく読み取った回答者のセンスを称賛する意見で盛り上がりました。安倍元総理。こちらの画像は安倍元総理の何気ないワンシーンを切り取った1枚です。画像を見る限り、国会へ参加した安倍元総理がくしゃみをした瞬間を撮影したもののようですが、殿堂入りしたボケての回答はこちらです。野党一丸となって寄せ書きのサプライズ。これは完全に、安倍心臓に涙サプライズってことですね。AKB48！この回答を見たボケてユーザーたちからは、すんごいほっこりした、優しさ、世の中ギスギスしてるからこういう笑いがたくさん欲しい、心臓しか勝たんなどのコメントが寄せられ、回答者の優しいユーモアに温かさを感じたユーザーも多かったようです。
はい。ということで、今回こんな感じなんですけど、この動画を見て、ハイネック、ボケてというよりも、働いてと思った動画視聴してくださった皆さんは、高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知登録を3点お願いするでやんす。あと他にも色々やってるので、概要欄をチェックよろしくです。終わりでやんす。お疲れ様です。土下座ブレイクの時間なんですけども、本日も動画のご視聴ありがとうございます。いつもですね、高評価、低評価、様々なコメントありがとうございます。励みになってます。はい。本日のですね、この、動画ですね、ハイネックですね、だいぶ、お滑りざる、滑っていたと思うんですけども、皆さん、本当に今、すごく寒くなってですね、ちょっと上着を羽織った方とかも、いらっしゃると思うんですけども、エアコンの温度とか、今室温大丈夫でしょうか？はい。今、極寒のね、滑りすぎてですね、極寒の地域にいるような、この寒さ、っていうのをね、感じてるかと思うんですけども、ただ、夏場ですね。やっぱりこの季節暑いじゃないですか。だからですね、ハイネックのこの、滑りザルですね。この滑り芸っていうのを見ていて、なんでこんな滑ってんの僕みたいな感じで、言ってるんですね。情緒も不安定なんですけども、はい、そんな感じでですね、ちょっと、今回僕の、お滑りをちょっと披露させていただいたんですけども、動画のご視聴ありがとうございました。はい。ということで、次回の動画でお会いいたしましょう。はい。本日も動画のご視聴、単価だ、すいません。余計な一言多いんですよね。はい。本当の動画のご視聴よろしくお願いします。それでは失礼します。バイバーイ